안녕하십니까. 임수철입니다. 오늘 만나는 분은 현재 일본 나고에서 진행 중인 아시아 장애인 국제교류대회를 공동 개최하고 주관하는 일본 장애인 차별과 싸우는 공동연합 사무국장님이시자 장애인과 비장인이 애 함께하고 공동생산, 공동분배의 가치를 실현하는 그 와빠의 사이토겐조 대표님이십니다. 사이토 대표님, 한국의 장애인 운동 및 国民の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 いろ,いろな運動の国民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 の斉藤の国 ワッパが하는공동、の価値観わっぱの会は、まあ、日本のいろいろな団体の中で、えー、の特な強調すべき特徴というか、それは理念において、うんえー、共に生き、共に働くということを。 して追求してきたことであります、えー。共に生きるということで、本当にあの、えー、障害を持っている人たちとそうでない人が、えーまあ、本当に十代頃から、えー、一番年上の方はもう七十代まで幅広い世代が、えー、一緒におおじゅういす、ね、事として。 共同生活体という一緒に暮らす場をですね市内に、えー、たくさん作っているわけですが、えー、そういう場を中心としながらも、えー、それぞれが助け合って、えー、仕事できなくなっても、えー、一緒に生きていこうという,う,いう思いでやっていますそして共に働く場においては、えー、徹底した能力主義を否定して、えー やはり学力とか資格とかそういったことにこだわい、えー、みんなで持ってる力を出し合って働いてその成果を平等に分けるということで、まあ、昨日スペインのモンドラゴンの話があって格差が、えー、6, 6倍ということがあってそれでも問題になってるって。 言いましたけれども、まあワッパロカイにあっては格差なんてのはもう2倍、2倍、最大でも2倍以内に、えー、あって、まあどんな働き方であってもやっぱりその等しい価値を持っているということを認め合って、えー、手の分配というのは特別、えー、特徴的であると思います。だからまあ言葉で要約すれば相互扶助と。 교세, 교동토 안노 록시트 의 말로로 표현됩니다. 예, 잘 들었습니다. 아, 그럼 지금 현재 와빠회를 비롯한 그노동공동체를 지향하는 일본의 그 사업장들이 있는데요. 당면한 심각한 문제나 과제는 무엇이라고 할수 있겠습니까? 뭐, 특히 일본의 운동들은 70년대부터 시작되 오고 있습니다. もう長いところは40年を超えてますし、えー、結構そういう意味で、えー、第一世代といいますか、そういう運動を作り出してきた世代が高齢化してきて、やっぱりその世代継承、より30代、40代とか、元、えー、20代も含めてです、ね、そういう世代継承をどう進めるかというのが一番大きな共通の課題であると思います。えー、特にやっぱり反差別とか、 そういった思いが第一世代にはしっかりとあるわけですけれども、どちらかと今のより若い世代の人たちには、えー、うう差別と戦うという、そういう気持ちが詰まっているという気がしますので、えー、決してこの世の中、差別がどんどんなくなっているわけでも決してないので、やっぱり自分の暮らしの中から、そういうものを見る目をしっかり失っていくような、そういう。 世代継承思います。それってところでやっぱりもちろん経済的な問題というのは大変あるわけで,で、まあ、昨日の社会的イタリアの社会的協組合の話でもやっぱり一般的な企業と比べれば給料が経済面でやっぱり下がるという。 もう一つ言うと、最初の世代はやっぱり制度も何もない中から、自分たちでそういう経済力を向上につけて、発展をしてきたという経緯がありますけれども、より若い世代にとっては、結局もう制度がさっきありきで、特に日本の団体の場合、福祉制度でもって、それなりの経済的な援助がみんなありますので。 どうしてもそういうところに頼ってしまうところが非常に強いのかなと思いますですから今郷土連としてはそういう行政補助に頼らない仕事を起こすということを大きなテーマとしてそういうモデル的な事業を作り出していこうということを今取り組み始めたところですあ最後のところは斎藤代表に

社会がやっぱり格差をどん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 広げるような社会ですので、えー、逆に障害のある人ない人が本当に助け合って生きるということはそういう格差社会に対する、うんまあ、正反対のです、ね、取り組みになるのでやっぱりそういう意識をしっかりそれが持つことが何においても成功させる一番のポイントだと思います。それがないと、を絶えず、 個人的な高さを求めてしまうっておると書いてあるから,んですから、そういうところでのお互いの信頼関係をいかに築き上げるかということになると、単に経済的な成功をするだけでは 進歩と障ャワーションキュードダイガーシップスイングランディ、セカイジュニー・ヒ者を中心としたワーティキュー、オピナー、シャワーションシューシーいとした、ながらにテロアいティスカラー、シカソヨー、いいモデ専門パレスティックダイエットシートマンス。 진행상에 매끄럽지 못한 면이 있었는데, 어쨌든, 사회도 개인적으도 지금도 상황이 맞고 있는데요. 죄송하다는 대표 말씀 드리고요. 이상으로 이제 사회도 대표님과의 인터뷰를 마치겠습니다.